はいはいはい。これはあるじゃない。みこの待ち針。田中さん絵になる。いくらでもいいんで。はい。一応物質や。いっぱい入れたね。そう。桜の木を入れた。っていうか普通に使いよったら欲しくなる。なんか別にキャンプするわけじゃない。本当に。やっぱいいね、焚き火。ちょっとどうなんですか。やっぱりいいですよ。